はい、どうもこんにちはです。久しぶりですね。また今日は APS カップの練習もそうなんですけど、まあ今ね、なかなか外出なかなかできないということで、まあご自宅でね、まあ、時間も若干いつもよりはあるという方も多いんじゃないかなと思いまして、でちょっとできたらね、これ毎日撮っておこうかなと思ってるんですけど、まあ APS カップというのを私やってるんですけどね、まあこれ動画結構いろいろ撮ってきましたけど、まあ、ブルーズアイをですね、毎日10発打って、まあ100点目指して、まあよかったらみんな一緒に頑張りませんかという感じでね、まあこの動画に合わせてね、2分間で5発のブルーズアイ、これから説明しますが、これをね、2回やってもらって10発打って、ね、何点なんでしょうかという競技ですね。でもうご存知の方も多いと思いますけど、まあ、こういうねターゲットが売ってまして、まあ、これ、まあ、表紙こんな感じなんですけど、50枚綴りで400円、まあ商売ですんでね、宣伝もしないとということで、これ黒と白とあって、まあこれ好みではどちらでもいいんですが、で APS カップのブルザイターゲットを打ってですね、ちょっと点数を出すわけなんですけど、得点区分こんな感じになってます。まあ簡単に言うと、まあ、10点8点5点、あと0点ですね、この4つになるのかな、種類は。で、10発打つと全部10点入れば100点と。で、X のとこっていうのはね、これ同じ点数だった場合は X が多い方が上ですよということなんですね。まあ、こんな感じで、これをね、使ってね、打ってみたいと思います。で、これ、複写になってますんで、2枚こうやってパリッと剥がしたら、まあ、こういう、これもね、売ってるんですけど、うちね、ポリカバン。まあ、なんでもいいんですね。なんか板に貼っていただいて、それテープ貼ってます。で、固定する台をね、なんか作っていただいて、まあ、こんな感じでね、5メートル先で打ちますね。で、私は APS3 で打ちますが、まあ、ご家庭で打つ場合、お好きな銃でね、打ってみてくださいね。こんな感じで大丈夫かな。よし。じゃあ2分間で5発打ちますね、まずね。それを2回やるわけですね。さて、じゃあ銃口カバー外して。で、競技的には一応サイティング練習っていうのを1回できます。サイティングチェックですね。これトリガーには入れかけちゃいけないので、で、セーフティーかけたままで行います。いやー、久しぶり。さあ、どうなるかな。じゃあ早速行ってみましょうか。2分間で5発ね。まあよかったらぜひね、一緒に、勝負しますね、これね。はい、じゃあ行きます。スタンバイ。レディー、ゴー。よいしょ。さて、どうでしょうか。よいしょ。しちゃったな。やっぱ動画撮るとね、結構緊張するんだよね、なぜかね。はい、とりあえず私5発もありましたね。2分間で5発打てばいいんで、これ初めてやる方は多分ね、1分かかんないで5発打つんじゃないかな。あとガスブロバックなんかはね、またついもうそのまま球団できちゃうから、どんどん打っちゃいますよね。うわー、一発やっぱりやっちまったな。まあいいや。また45点でしたね、最初ね。5点までいっちゃったな。5点どころか危ねえところでしたね。まあ先日ね、丸善さんの方でね、APS
カップブルザイマッチというのをね、開催していただいてね、楽しかったですね。さあ、では行きましょう、2回目。はい、スタンバイ、レディーゴー。すげえとこ落ちた今。すげえとこで引いてしまった。いや、最後の一発良かったね。あれどこで打ったらね、いったわ。さあ、10発終わりました。この手に入ったわ。激しいね、いいのと悪いのが。まあ1回目としてはちょうどいいんじゃないのこれで。7分か、まだ大丈夫かな。はい、はい、ということでね、こんな感じでした。もういいのはいいんだけど、悪いのが悪いという、ここ最近の私のあるパターン。85点なんですね、これがね。分かりづらいけど5点が2つあってね、あとは全部10点入ってるんで、85点ということになりますね。 X は 1,2,3,4 1,2,3,4,5,6、 どこ、あ、そうだね、85の 4X ということになりましたね。でね、さ、あの最近ですね、非常にね、 APS-3 がねすげえ売れてるんですよ。で、今日はですね、これこの後にね、ちょっとね、もう一個取ろうと思ってて、一旦切ろうかな。はい、ね、続いて途中になりましたけど、あの、そう、なんかね、すごいね、 APS-3 が今売れててね、まあ多分始めてくれる方もね、多いんじゃないかなと思いまして、このね、ブルザイとか、まあ、APS カップ自体はね。で、まあ、あの、始めたばっかの方、一体これ、何を練習したらいいんだろうみたいな方、ちょっと多いと思うのね。で、あと、中には、あの、家で打てないという方もいらっしゃると思うんですよね。まあ、今、なかなかね、ちょっとね、練習場っていうのもね、微妙な感じになっちゃってるんで、たまに練習に行けるのかどうかわかんないですけど、まあ、とにかく家でね、打てない方の練習というのもありまして、まあ、あの、よく、やってるんですけど、居住練習というのがあってね、まあ、散々居住練習もしてるけど、そんな点かって言われちゃうとね、もう返す言葉はないんですけど、まあ、そこはね、いろいろあるんですけど、まあ、とにかく練習方法としてですね、居住練習というのがありまして、これ居住練習っていうのは、まあ、簡単な例えで言うとわかんない方には、まあ、いわゆる野球、まあ、野球っていうのに、ね、例えるのもどうなんだっていうのはすごいあるんですけど、まあ、多分日本じゃ一番わかりやすい競技だと思うんで、まあ、素振りみたいなもんですね。で、まあ、的を今5メートル先に設置してるんですけど、まあ、これ正直何でもいいです。あとね、さっきブルーズアイ打ちましたけど、このターゲットね、まあ、なんだったらこれないって方はね、さっき私こういう感じだったんですけど、まあ、例えばね、10発打って丸書いて紙貼ってですね、そこに向かって打ってね、まあ、私はこれ今7発入ったわけですね、これ、俺はもう8発入ったぞとか、そんな感じやってもらってもいいんですよね。で、居住練習ですけど、まあ、狙うわけですね、普通にね。普通に狙うんですが、その時あの APS-3 だから他の銃でやる場合またちょっとあれですけど、しかも意味あんのかっていうところもあるんだけど、セーフティー解除して、このここだけね、カチンと、これをやると
落とせるんですね、APS ってパッと。この特性を利用してここだけやって、普通に狙います。で、居住ということで今度狙い続けるんですよね、ずっとね。で、トリガーを指かけて撃つ瞬間のところでずっと狙い続けるとね、これをずっとやるんですけど、まあ最初なんでね、今日30秒、30秒ね、5回ちょっとやってみたいと思います。これも一緒によかったらね、皆さんねやってみませんかと。まあ、30秒5回はね、ちょっとね優しいんだけど、今日最初なんでね、そんな感じでいってみましょう。じゃあ早速いってみますね。では居住練習1回目ね、はい、スタンバイレディーゴーと。そして狙ってずっと狙います。で、狙い終わったらね、私はトリガーをついで落とす練習するんですけどね。で、30秒やったら30秒休むのね。これを5回ちょっとやってみましょう。で、一応毎日ね、だんだん上げていこうかなと思ってるんですけど、回数とかね、あとね、この時間、これをね、上げていこうかなと思うんですね。で、30秒やったら30秒休むと。いうことでね、こんな感じで練習していただけたらですね、もうすぐ上手くなりますからね、まあ、あんまりあれだよな、多分上手くなると思いますね。はい、じゃあ今度2回目ね、行きましょう。スタンバイレディーゴー。あ、やべ、ホッキングするの忘れた。はい、2回目終了と。で、また30秒休むと。この単純なですね、ものぐらいしかね、これないんですよ、これね。で、居住練習、私これなんでこれやってるかっていうと、まあエアピストルやってる方で、ちょっとね、年もだいぶ離れてるんで、友人っていうのはあれですけど、そういう方がいらっしゃってね、この練習方法を教えてもらったんですよね。これはね、多分ね、いいと思うんだよね。最初に聞いたのは、最初に言ったからもっと本当は時間取ってんですけどね。じゃあ今度3回目いきましょう。はい、じゃあ行きます。スタンバイレディーゴーと。はい、3回目終了。まあやってる方は多分30秒5回ってそんなきつくないと思うんですけど、筋力ない方はね、結構最初きついんですよね。で、これいつもね、いろんな人に言うんですけど、こうやってね、鉄砲を構えてですね、じっとしてくってね、まあ普段のどうでしょうね、普段日常生活でこんなことね、全くやらないと思うんでね、割と大変な方は大変だと思うんですけど、まあ、これ慣れるとそんなに30秒ぐらいだったらね、きつくないんですよね。ということで4回目ですよね。じゃあいきましょう。はい、スタンバイレディーゴー。また忘れたよ。はい、4回目終了と、あと1回ですからね。で、これ30秒間ずっとピタッと止めとるっていう、まあそういう目的はあるんですけど、本来はまあ
1回打つの多分10秒ちょいぐらいで長くても打っちゃうと思うんで、逆に言うと10秒ちょいぐらいを止めるために今は30秒やってるという、いう理屈ですね、これね。さあ次でラストですね。はい、じゃあ行きましょう、ラスト。はい、スタンバイ、レディー、ゴー。はい、終了と。これ居住練習ってやつなんですね。まあ、全然余裕の方はですね、まあ、この30秒10回にするとか、まあ、あと40秒5回にするとか、なんだったら1分10回。最初に聞いたのはね、あの練習方法、これナショナルチームのやつなんですけど、50秒を10回やって、まあ、50秒の場合は50秒休むんですね。まあ、これ30秒やって30秒休んでるっていうのもこれそのあれでやってるんですけど、まあ、50秒10回やって、でその後60秒なんですって。だから50秒1回やったら50秒休んで、これを10回やって、10回終わったら今度60秒やって60秒休むと、これを10回ずつ繰り返すらしいんですね。これ地獄の居住練習と呼ばれてますけど、確かに50秒と60秒はね結構きついですよね。まあこんな感じですね、最初ね。あともう一個ねちょっとあるんですけど、またそれを明日にしておきましょうか。こんな感じでちょっとね、なるべく毎日撮ろうかなと思ってて、というのもね、ここ今前は昼間ここ皆さんね練習使わせてもらったんですけど、まあ今ね、まあ外出自粛ということなんでね、まあ練習グループ方もそういないだろうということで、ちょっと昼間ゆっくり撮れるんでね、まあこれからいろいろ撮っていきたいと思いますんで、よかったらですね、一緒にね練習したり、まあこれ楽しんでいただいてね、なんだあいつほんと下手だなっていう風にねなって、笑って見ていただけるようになるぐらい、皆さん始めたばっかの方もね上手くなってもらいたいなと思ってます。まあ上手くなったから何があるってわけでもないんですけど、割とねやってて楽しいですからね、ぜひご一緒にやっていただけたらなと思っております。ということで今日こんな感じでちょっと撮ってみました。最後までご視聴いただきありがとうございました。で一緒に練習付き合ってくださった皆さんね、どうもお疲れ様でしたということで終わりたいと思います。それでは失礼します。さよなら。